こんにちは。このもの買ってまいりました。1983ブランド名です。1983、こちらね、何かと言いますとキャビアです。しかもジャパンキャビア、国産のキャビアになります。キャビアといえば当然ヨーロッパで、ヨーロッパから取り寄せているとほとんどね、お店なんかも思うんですけど、なんとこちらは日本で作られている純粋なジャパンキャビアでございます。どこで売ってるかというと、宮崎で作られております。1983年に宮崎が、研究を始めまして、ようやく形になったのが30年研究してようやく形になったと。で、2013年に初めて売り出されたんですけど、私去年ね、14年に1回宮崎行ってるんです。その時に買ってきました、ジャパンキャビア。まあ冷凍なんでね、時間は経ってますけど、持つという形になっております。まあね、宮崎いろいろありまして、私は家があるんで行くんですけど、これはいいものですよ。じゃ、数量限定、一月に20個とか決まってるんですよ。で、私応募して当たって買うことができました。ちなみに1万いくらです。1万2000とか1万1000とか、そのぐらい、すごく高い。でも純粋に日本で作られているキャビアでございます。ジャパンキャビア、いいね。え、なにこれ、あー、おさじついてる。ふぅふぅ。ちなみに今ね、朝9時でございます。水曜日、平日の朝9時でございます。この後、午後から私打ち合わせでございます。午後から打ち合わせでございます。しかも今日ちょっと やらなきゃ一本締め切りの動画もね、一本今日あるでございます。というわけで、響き、行こうかなと。あ、ブランデーにしようかな。ブランデーにしましょう。あ、いや、響きにしよう。もう響きにします。響き、いただしていただきます。ちょっとね、もうね、ちょっとね、この後打ち合わせでさ、あれ酒臭くないって言われたらまずいんで、ちょっとね、ちょっとだけね、ここに入ってます。ちょっと、ほんとちょこっと、ちょこっと。えっ、このものだったら許されるね。え、あ、ちょっと香りはすごいね。香りを楽しむ感じです。よいしょーい。当然みんな大好きハイボール、今日は、ゲロルシュタイナー、ドイツの炭酸水ですね。あんま好きじゃないこれあんま好きじゃないけど、まあこれしかなかったんで、たまたま。ういっ、いいね、いいね。そしてジャパンキャビア開けてみましょう。まずこう、なんかマニュアル的なのが入ってますね。え、なに？キャビアを瓶ごとビニール袋に入れ、水、え、おいしい召し上がり方？あ、解凍方法ね。昨日の夜に今日食べようと思って冷凍庫から冷蔵庫に移しておきました。なので別にこの解凍方法はなくても大丈夫なんじゃないかなと思います。世界に誇れるジャパンキャビアができました。国産唯一の本格熟成キャビアという感じです。30年間ひたすら本物の味を追求してきたと。いやー、私ね、でいろいろあって、あ、宮崎の方に家があるんですけど、そっちにずっと住んでいる人たちはやっぱサメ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 言ってますね。で、チョウザメがいるプールっていうのを私何回も見に行ってるんですよ、実は。あ、これがチョウザメかみたいな、宮崎は育ててるチョウザメかっていうのをね、結構何回も、ま、昔から見に行ってるんですけど、もう向こうの人にとってはチョウザメチョウザメって言ってるんですね。で、チョウザメのお弁当、チョウザメのお肉っていうのもなんか食べさせてもらえるんですよね。行きます。これすっごい化粧箱、まあ当然だよね、1万円以上するから。1万円、みんな1万円だよ。で、なんかよくわかんない貝みたいな神々しいおさじついてる、なにこれ、大理石とも言い難い貝おさじ、大理石やな、これ大理石や、なんか汗かいてる。いきまーす。原材料名、白チョウザメ魚卵、宮崎産食塩以上、20g で1万円超えです。いいキャビアですよ、これは
どうでしょう、どうでしょう、美しい独特な高貴の香りというか、あのパーってくるやつあるんですかね。あーしそう、ちょっと口に含みたい。ちょっととりあえず響き、いただきます。平日朝からすいません、いただきます。あーハイボール最近ね、薄ければ薄いほどいいんですよ。薄ければ薄いで、薄いやつを香り付けしてバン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 それをガンガン飲むと。じゃあジャパンキャビアいただきたいと思います。これ1万円超えですからね、皆さん何度も言いますけど、まあまあまあ、ほっ、贅沢。リッツに乗せなきゃ、リッツパーティーしなきゃ、リッツパーティー、贅沢。やばい、超贅沢。いただきます。このまま生でいきます。いただきます。あー美味しい。白ワインだな、やっぱ。あ、私赤ワイン飲まないんで、あのワインだな、ワイン、白ワイン。私の場合は赤飲まないから、白が欲しい、白ワイン欲しい、白ワインにすっか。いやもういいや響きもったいない。あ、これ絶対白ワインだな。あ、でもあーこれね、お店なんかでキャビア頼んで、あれこれキャビア頼んだよねって、うん、でも味しないねっていうタイプとか、香りがなんかブワー来ないよねっていうキャビアあるじゃないですか。全然これいいところで食べてるキャビアの味。あ、キャビアってやっぱ美味しいねっていう、そのブワーっていう、あの鼻にこう抜ける感じあるじゃん。生臭さも一切ない、ふわっとくる、この舌触りがすごくクリーミー、いいやつですよこれ。やばい、これ最高やん、こんな酒のつまみに平日。やばい、貴族や、貴族爆誕。やります。クリーミー、あー、ワイン欲しい、響きちゃうな。でもまあ好きなお酒で飲むのは一番ですからね。この時間にワイン開けちゃったらさ、それこそ事故だよ、それこそ事故だよ。もう今日あれほど打ち合わせと今日一本締め切りって言ったでしょって、もう怒られちゃうよね。何ワインボトルいきなり朝から開けてんだよ、お前おかしいだろそれってなりますからね。ちょっとすいません、酔っ払ってきました。私結構回るの早いですから、一瞬で回りますから。あのね、ネット通販あんのかな。私は現地で買ったんだけど、現地で買ったっていうか現地で応募ができないじゃん、はがき書いて、でそっから抽選で当たったら入る。1万円超えの商品でキャビア、そんな当たるんじゃねえって言ったら、まあ当たりました。でもジャパンだからね、ジャパン頑張ってほしいよ、宮崎。あれでもね、宮崎にはちょっとかなり思い入れたくさんありますしね、宮崎だけは頑張ってほしい。だけはって失礼だけどね、シーガイアもね、あんななっちゃいましたからね。宮崎なんもないっすから、なんもないっすから、自特攻、幻の自特攻、自撮り自特攻キャビア。あ、なんかある？なんかある？なんかある？ちなみに、あの、チョウザメが本当に食べさせてくれて、その、行くと、田舎のね、あっちの人たちは。せっ！ピンポンなっちゃったよ！朝だから！ま、100% Amazon なんだけど、うち Amazon しか来ないんで、はい、すいませんでした。で、話の続きなんですけど、チョウザメのね、肉があるわけですよ、サメ。で、サメのね、刺身っていうのは宮崎で食べれます。刺身が食べれて、あと、握りも食べれます。刺身と握りがチョウザメの肉で食べれるんですよ。宮崎空港でも、お寿司屋さんがあって、
まあ、高い、確かに高いよ。1貫だったかな、1皿だったかは分かんないけど、まあ2貫だか1貫だか忘れたけど、とにかく1個2000円ぐらいします。調査名のやつね。まあ時価とかついてるかもしんないし、ついてたかもしんないし、あれ在庫とかも分からんけど、とにかく調査名のお肉は食べた。宮崎行った際はぜひね、幻の地特子鶏、幻の地鶏地特子と調査名の握りかつ刺身と、ぜひね、こいつですよ、日本製ジャパンキャビア食べていただきたい。いや、美味しいよ、美味しいけど、他のキャビアと比べてどうなのっていうほど私はキャビアを詳しくないんでわからない。だけど、いいキャビアです。本当にお店で食べて、あーだーこれわかわかわかってキャビアの味するとか、キャビアの香りなくねっていう、あれではなく、ちゃんとしたキャビアしてる。まあ値段も高いしね。だけど、そのヨーロッパの一流のキャビアとどう比べてどうなのっていうのは、私はちょっと並べて食べるぐらいしないと、普段そんなに食べないもんだからね、わかんないですけど、美味しいです。いやもうこれ仕込んだけでもう3000分ぐらい食べちゃったよ。3000分ぐらい。いただきます。このね、パーッとパーッてで、クリーミーなんです。すげー美味しい。この辺にしようかな。あとであれだな、リッツ、リッツ買ってこいよ。リッツ、リッツ買ってきて史上最大のリッツパーティーしよう。それしかない今日は。あ、誰か呼ぶか、誰かリッツパーティーしようって今日呼ぼう。あ、っていうか打ち合わせするんだから、終わったらうちに招いてリッツ買ってきて、ちょっと贅沢なリッツパーティーしませんかって。やろう、そうだ、リッツパーティー。というわけで、ジャパンキャビア、宮崎県産の国産、唯一の国産キャビア、ブランド名1983、1983年というものでの紹介でございました。これちゃんと現地で買ってきたものですよ。ぜひね、日本が誇れるキャビアということで、日本が誇れる、日本がこれからね出していく日本産の純国産のキャビアとして、私はいいなと、それがやっぱいいなと思うんで、皆さんも興味あったら買ってみてください。まあAmazon とかないと思うんで、直接ここのサイトのリンクを概要欄貼っておきます。宮崎さんの国産キャビア1983の紹介でした。また会いましょう。